まずは簡単な挨拶、俺様が繁盛、It's like it's a dungeon、満を持して参上、これからが本番、3.1ローラーの楽屋も黙らず互い修行だ、退屈しのぎに感じましもり、エリアほぼやぐら、もしくは縄張り、背後から白い、よりから振り下ろし、分かってみてビートはピンチならだよ、レグは手席、上がってんぜボテージ、頂点ベンチ、みたいな会話だっても平気、スーパーなジャンパー、スーパーなタックはまるで冗談みたいにスーパーなダンク、バッサバッサとなぎ倒す、その勢いはとどまること知らん、まるで侍の指揮か、子供見たく人はてらいがトルネイド、もしくは明治な少年少女、やぐら乗れるやつは手あげな、バッシャバッシャと行くとは高台に芋るやつにクロスライダーボルケーノ、ワンやりすぎずだボン、横断かますで脳震盪、揺れるハイカラに俺様誕生、呼ばせてやるよ繁盛よの、ワンやりすぎずだボン、横断かまして廃終了、カウント取ってナイスリードだけどリッターだけは勘弁しよう、ワンやりすぎずだボン、横断されてもまだいけんど、諦めたら試合終了、形勢100点満点、